平日から予約必須で入るのに一苦労するけど、元魚屋が目利きしたしっかりと美味しい海鮮を食べたいなら絶対にここがおすすめ。飲めるほど中身がトロトロな牡蠣の炙りや、驚くほど濃厚に仕上がったたらしらこの醤油焼き、全てがエースで4番級の食べ方にもこだわった新鮮な刺身と、今回注文したメニューはどれをとっても外れなしと完全に心をつかまれた。大人数で来店した場合は牡蠣や白子にブリにフグなどが乗ったまさに海鮮のオールスター鍋も楽しめて、地下にあって分かりにくいけどカウンターからテーブルまで平日でも関係なく人で溢れ返ってるこちらのお店は前田屋、詳しくはキャプションで。